ちは。今日は僕今ロンドンで住んでるお部屋の紹介をしていこうと思います。ルームツアーってやつ。場所はまあゾーン1の、エンジェルっていうところに住んでます。まあ、家賃は、まあ、日本円でまあ10ちょい数万円ぐらいな感じ。このフロアはトイレとあとキッチンがあって、まあ、そこは僕が借りてるこうスペースっていう感じです。では早速ルームツアー行きます。レディーゴー。気に入ってる点はこの大きな窓から光がたくさん入ってくるっていうのと、あとは部屋が広いっていうところですね。この撮影スタジオのような無機質な感じがとても気に入ってます。はい、デスク周りの紹介していきます。この机は、まあ、備え付けであったんですけど、まあ、ちょっとこうグラグラ不安定なのでこれは買い替えようかなと思ってます。でこれが最近買ったiPhone12 のミニかな。でこれはいつも使ってる MacBook Pro ですね。これいつも編集とかしてます。でこれは、ブラビアのテレビですね。テレビだけど、まあ、いつもこの Mac とつないでモニターとして使ってます。でこれはハードディスク、撮影のデータとかこれにいつも保存してます。でこれがアレクサくんですね。ちょっとこっちで買ったので英語にしか対応してないんですけど、アレクサ、Good morning. Good morning. In a mirror along the full southeastern duck face pass, French at 3:38. Good morning. って言うとそれ以外のことも喋るのはちょっとうるさいですね。これは IKEA で買ったワゴンですね。一番上の段には僕が普段持ち歩いてるものを入れてて、これがお財布で、まあ、オープニングセレモニーのポーチだったんで、ポーチなんですけど、まあ、サイズ感もちっちゃくて可愛いので財布として使ってます。もう結構使ってるので、まあ、壊れてきてたり、まあ、あとちょっと色あせてるんですけど、まあ、それもいい感じなんで気に入って使ってます。ちなみにお財布はいつもこのキーバッグってアメリカのなんていうのリールになってて伸びるんですね。こっち側をズボンにつけて落とさないようにしてます。まあ、ロンドンで落としたらもう終わりだから。でこれは BOSE のヘッドホンなんですけど、ワイヤレスで音質はもちろん良くて、あとは電話もできるので仕事の時とかハンズフリーにできるので、これもとってもおすすめです。で次これ鍵ですね。なんかヨーロッパっぽい鍵穴で可愛い。とあと鍵をつけてるやつがこれ瓶とかの蓋を開けれるやつで、まあ、イギリスは公園とかで友達と飲むことも多いので、まあ、その時に結構使えます。おすすめです。であとこれは水ですね。いつでも飲めるようにここに置いてます。でこれがねめちゃくちゃ良くて、これ色も形も可愛いんですけど、まあ、この口が4口ついてて、あとは USB ポートが2つあって、まあ、とっても便利です。とってもおすすめです。これ僕は気に入って2つ持ってます。で2段目はまあドライヤーとかが置いてありますね。で3段目はまあ、こういう綿棒とか、まあ、除菌シート、あとはティッシュ、であとはこの椅子。椅子はこれは IKEA で買ったんですけど、すごい安かったんだけど、こう背もたれも倒れるしくるくる回るので座り心地もいいのでとってもおすすめです。そんな感じ。次はこのセントラルヒーティングなんですけど、まあ、なんて言うんだろう、これがまあ暖房ですね。電気代無料なんでこれ一日中つけてます。これつけてるととてもあったかい。この上に洗濯物とか置いて乾かすこともできるからとても便利です。はい、では次ベッドスペース。でこのね掛け布団がこれとっても気持ちよくて、これはプライマークってとこで買った安いやつなんだけど、めっちゃ気持ちいい。これはもう重宝してますね。でくるっと回るとなぜかここに暖炉の名残がありますね。でここに鏡があって、これはユナイテッドアローズで買ったのかな、日本で買ったバッグです。でここにはノースペースのリュックがあって、でこのタンスの中にお洋服がいっぱい入ってますね。で窓際にはちょっとあまりにも殺風景なので、コスっていうブランドで買ったロングダウンジャケットですね。これはもう3、4万円くらいだったかな。でここにはアルコールジェルですね。これ IKEA で買ったなんかろうそく、火はつけないで匂いだけ楽しんでます。でこれはこのロックダウンを一緒に過ごす葉っぱくんですね。僕の靴ですね。僕はもう靴はあんまり興味ないので2足しか持ってません。
これはまあ雨の日とか、なんだろう、フォーマルな時に履く用のドクターマーチンの革靴なんてやつかわからない。でこれはナイキのエアフォースワンってやつかな、まあ、そこまで靴は興味ないのでこの2足しか持ってないです。では、部屋の外を案内していきます。でまあここに鏡がありますね。でまあここには帽子掛け、これはパタゴニアの可愛い帽子、フラットキャットっていうのか、まあこんな感じで、まあこんな感じですね。でここにはニット帽、ネックウォーマーでマスク、まあこれなんか一日の気分によって色を変えてマスクは楽しんでます。でここはトイレですね。ありますね。あ、これ玄関、これ玄関です。はい、これがキッチン全体の引き絵ですね。はい、ではまずこっちサイドからです。でここ開けるとまあいろいろ入ってますね。これ圧力鍋なんですけどめっちゃ使える、ご飯も炊けるし料理も作れるし、これはめちゃくちゃいいです。あとはこれはカフェネロってところで買ったタンブラーがあります。クランチーピーナッツバター、これ結構美味しいです。プロテインバーなのかな、まあ、グルテンフリーって書いてありますね。まあ、プロテインバーだ。僕の撮影するお客さんが最近本当によくなんかカズさんこれどうぞって言ってあの食料をいっぱいくれるんですごい嬉しいです。それをここにいつも貯めておいて、まあ、必要な時に食べるって感じですね。でここにはプロテインとかがあって、でこれはイギリス政府からお手紙がステイアットホームであって、プロテクトやフレンズアンドファミリーとかまあいろいろ書いてあります、ね、イギリス今本当にやばいのでとにかくお家にいましょうってことですね。でここには電子レンジが2つありますね。これは備え付けでした。でこっちが作業台とか流しなんですけど、でここ開けると僕の調味料があって、マヨネーズ、ケチャップ、昆布つゆ、醤油、焼肉のタレ、料理酒、まあ、あの日本人ですね。結構この作業台が広くていろいろ作業できるんでこのキッチンは結構気に入ってます。これは自分で買った IKEA の水切りかな。でフライパン、これも IKEA で自分で買った、これは備え付けでありました。でこのケトルもなかったんで自分で Amazon で買いました。色合いも可愛くて気に入ってます。でこのトースターは備え付けだったけど僕パン食べないんで、あんま使ってないですね。でこのコンロも4口あるんで広いんで気に入ってます。あとオーブンですね。ちょっとオーブン料理やったことないんで挑戦したいですね。で次これ冷蔵庫ですね。ちょっと今本当に何も入ってないですね。お買い物行かないと。でこれは野菜、僕はこう野菜をこうパッキングするのが好きで、で今は3つパッキングされてますね。でこれキムチ、でこれお肉で、これは作り置きの食べ物、これ2段目がなんかリンゴとか、あと本当に何も入ってない。でサイドはこんな感じ、卵あって、でこれはお好み焼きソース、でこれはバターかな、ソルテッドバター、これはガーリックペースト、ニンニクペーストってやつ、でこれはマックでもらった余りのバーベキューソースですね。でこれはワサビ、でこれは納豆ですね。でここにもう一個ケチャップがあって、でここにオレンジジュースが入ってます。でイギリスはキッチンに洗濯機があることが多いので、まあうちのお家もキッチンに洗濯機がありますね。でこんな感じで机もあるのでここで座って食べることもできます。でもこの机は僕が買いました。これも IKEA。 シャワールームはシェアなんですが、それは上の階にあります。ここは洗面台ですね。化粧水は無印良品を買ってます。でシャワールームです。水圧はこんな感じで、日本よりは強くないけどまあまあまあ許せるかなっていうぐらいの水圧はありますね。ブリーチロンドンっていうなんか有名なところが出してるシルバーシャンプーでいつも髪洗って、まあ、マッキンキンにならないようにしてます。いいよ。
はい、ということでいかがだったでしょうか。他の方がやってるようなこうおしゃれな家具とか、あとは何 DIY とかはちょっと全然ないんですけど、まあこんな感じが僕がロンドンで住んでいるお部屋です。こだわりはもうとにかく何も置きたくない。このビッグワンルームに必要最低限なものだけ置いて、まあ、本当にこう余計なものは置かずに、本当に1ミリでも広く部屋を見たいで、まあ、本当に超ミニマムなものだけで十分っていうのが、まあ僕のこだわりなのかなと思います。まあ、引っ越した理由は、まあ、とにかく僕はフリーランスなので、感染したらその分、収入も下がってしまうので、とにかく感染リスクを抑えたくて、で、まあ、ここエンジェルに引っ越したら、僕がいつもお仕事いただいているプロダクションまで自転車で10分で行けるので、まあ、そしたら感染リスクもだいぶ抑えられるっていうのと、あとはこの部屋は広いので、あとはこのフロアもほぼ僕しか使わないので、まあ、その分も感染リスクを抑えられるっていうのと、まあ、あとはロンドン来た最初の頃は、まあ、全然お仕事もなくてちっちゃいちっちゃいお部屋に住んでたんですけど、まあ、最近は本当にこうありがたいことに撮影のお仕事をたくさんいただけるようになって、まあ、収入も安定してきたので、広い部屋、自分の住みたいお部屋に住もうと思ってこの部屋に引っ越しました。まあ、そんな感じかな。もしこの動画が良かったらいいねと、あとはチャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。よろしくお願いします。はい、ということで、まあ日本も大変な状況になってきましたが、まあ、ロンドンも今ちょっととんでもない状況なんですが、日本にいる方もロンドンにいる方も一緒に頑張って乗り越えましょう。ということで、ご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。